っちが静香ちゃんですね。静香ちゃんの方がもう完全に寝てますね。のび太くんはさっき下で音がしたからあれだね、目が覚めちゃったね。少しもう今日は夜中の12時半ですね。もうすぐ夜が更けてしまいました。まだでも今日はそんなには寒くないですね。11月もう末なんですけれども、もう少しで、でも夜から雨が降ってきました。静香ちゃんはですね、夜何時ぐらいかな、10時ぐらいにのび太くんがベランダに出たり入ったりしてたんで、少し窓を開けてたらですね、忍び足で私の部屋に入ってきて、開いてる窓からですね、ダットのごとく飛び出してって下に飛び降りてしまいました。30分ぐらいで戻ってきました。雨が降ってるんで足とか濡れてましたね。そのせいかちょっと疲れてるのかもしれない。静香ちゃんの方がよく寝てるよね。のびちゃんは静香ちゃんが脱走するのをですね、ベランダの上から見て、自分も行きたかったと思うんですけども、のびちゃんは2階のベランダから飛び降りる勇気がないですね。静香ちゃんが飛び降りているのを見てるから飛び降りても良さそうなもんだけど、のびちゃん一回も飛び降りたことないですね。あ、一回だけありましたね。一回だけやったのはガレージの屋根に飛び降りたな。なんか下に鳥かなんか来てて、もうその一回だけですね。静香ちゃんはもう窓が開いてればすぐ飛び降りてすぐ行っちゃいますね。ドーンすごい音がして、ウッドデッキの屋根に飛び降りますね、ベランダから。で、屋根からですね、そこに木が植わってるんで、その木の枝を伝ってウッドデッキの下に行っちゃいますね。ほんと天馬だよね、静香ちゃん。おとなしいのに普段は信じらんないよね。じゃあそんないたずらばっかりしちゃダメでしょ。ここ今2人でおとなしく寝てますけど、最初ここに静香ちゃんが寝てて、そこにのびちゃんがですね、一瞬寝ようと思って上がってきたら、静香ちゃんがすごい怒りましたね。うなり声立てて、うわーとか言って、ね、ここ私の場所なのとか言いたかったんでしょ。ね、こうやって寝てしまえばもう全然何でもないんですけど、寝るまでが、ね、12時半待ってるんで、もう少し寝せて。私はもう少し動画の編集をしよう。